ザクロの栄養を1分で解説します。ザクロ 100g あたりのカロリーは 56kcal で、タンパク質は 0.2g、 脂質は 0g、 炭水化物は 15.5g です。ザクロに少し多いビタミン、ミネラルにはカリウムがあります。ザクロは栄養が豊富ではありませんが、体にいい成分が多く含まれています。ザクロには酸っぱい成分であるクエン酸が含まれていて、疲労回復効果があります。また目の眼性疲労や病気を防いでくれるアントシアニンも含まれ、さらには活性酸素が発生する量を減らしてくれるレスベラトロール、腸の蠕動運動を促進して便の流れを良くするタンニン、抗酸化作用によって中性脂肪の酸化を防ぎ血液の流れを悪くなるのを防ぐエラグ酸などなど嬉しい成分があります。ただしザクロの皮にはペレチエリンという有害物質があり、これが体内に入ると嘔吐、めまい、そして下痢、中枢性運動障害などの重い症状が出ます。ペレチエリンはサナダムシの駆除に使われる役に立つ毒でもあるのですが、体に悪いのでザクロの皮は食べないようにしてください。ザクロは日本で珍しい果物ですが、ザクロ酢が売られてもいるので、ぜひザクロ酢を飲んで健康的になってみてはどうでしょうか。ザクロの詳しい動画を投稿しているので、動画概要欄やコメント欄からぜひ見てね。